着したのでちょっと受付をしてきます。獅子舞だって島名部分ですね。すいません。あ、すいません。キャンプしたいんですよ。はい。車で一人で、はい。はい。意外と涼しいですね。っていうか寒い。暑いのちょっと覚悟してきたら全然寒い。なんか川の方だったんですね。いつもありがとうございます。はい。じゃあお世話になります。すいません。はい。どうも。いや、寒い。到着です。ちょっと貼りたい場所があったんでそこに貼ろうと思います。では早速。
いやー、ぐっさました。お腹いっぱいです。では今日の食後の甘いものタイムはチョコレートです。そして今日の読書の本はこちら、重力ピエロ。もう発売は平成18年。なんかもうだいぶもう20年以上古い本なんですけども、一時期この伊坂幸太郎さんという作家の本何冊か読んだ時があって、グラスホッパーとかモダンタイムスとか、やっぱりその昔の時ですけどね、もう本当殺し屋を書かしたら本当にもう天下一品みたいな、殺し屋同士の戦いみたいな。でモダンタイムスもなんか謎めいたネット、まあその当時ですからね、今ほどネットがこんなスマホとかそんななかったですけども、なんかネットをなんかそういう問題にした作品だったような記憶がありますね。作家って意外と未来をこう予言しながら、予言というか作家が書いてる未来がなんかこう今そういう世界になってるとか、そういうのたまにありますよね。今この本がちょっと売れてるんですよね。で理由が先月5月の終わりの方に行われたなんか競馬のオークスっていう G1 レース、僕はちょっと競馬やんないんであまり詳しくないんですけども、そこの女性の騎手、今村騎手っていう騎手が女性初で G1 を制覇した、優勝したらしくて、その今村騎手が乗っていた、馬の名前が重力ピエロっていう名前の馬だったんです。でその重力ピエロっていう馬の名前もこの伊坂幸太郎さんのこの重力ピエロ、ここが由来だったらしくて、それで急に話題になって今随分と売れてるらしいです。僕はもう随分昔読んだんで、もう内容がだいぶ忘れてるんですけども、なんか兄弟のお話で、連続放火なんかをこう暴いていこうとするお兄さん、弟は壁に書かれてる落書きをこう消したりする。でその壁に書かれてる落書きが連続放火のなんとなくこうヒントになってるような、ミステリー系の話ですかね。これがなんかだいぶまた話題になってるらしいので、ざっと読み返してみたいと思います。
ここはめっちゃレトロでいいですよね。昔の小説とかこういう感じでよく使ってますよね。この間に入ってた文字は何ですかね。ここは水道の水池ですかね。なんだろう。この新しい看板になっちゃうと、ここはちゃんとここはになっちゃうんですね。しかもこの間に入ってる文字、詰められてますね。何が入ってるの？ここは国の水道。いや、違うよね。国ってちょっと分母がすごいよな。ここは飯能市の、いや、名栗だ。昔はここ飯能じゃなかった名栗ですよね。ここは名栗の水道の水源ですから。どうですかこれ。当たってるような気がするんですけどね。また橋が出てきた。いやー、いい雰囲気出してますね、この橋も。おー、水がきれい。ほら、杉の両脇が杉で、なんか杉並木みたい。はあ、微妙に登りなんで、微妙っていうか普通に登りなんで疲れますね。すごいな、この斜面も。もうこれずっとこんな感じ。森が出ないんだよな。いや、いいね。ここいいじゃん。ほら。すごい。いいね。なんか木が絶妙なバランスでぶら下がっているというか、普通に電信柱になんかもたれかかっちゃってる。これはダメだ。あまり良くないですね。これが帰りの道で、これが今来た道です。で、ここになんか謎の
道っぽいのが。なんか道ですよね。ちょっと登ってみるか。何？どこに行くのこれ。いや、結構な急坂だな。なんだろうな。道じゃない。ハムシが今なんか引っかかった。クモの巣に引っかかったハムシを助けてしまった。あれでクモが吸って食べるのに。なんだ、もはや道じゃない。ダメだ、ここで終点だ。結論としては道じゃありませんでしたね。なんかわかんないけど戻ろう。戻ろう。戻ってきました。いや、なんか疲れてしまった。いやー、かなり歩いたぞ。滑るんだよ。めちゃくちゃ。いやー、戻ってきました。懐かしいな。よいしょ。